今回ご紹介するのはフェラーリ 812GTS です。特注カラーのグリジオフェットメタリックが外装に施され、その美しいシルバーは異次元の輝きを放っています。内装は色粉で統一され、洗練された優雅さが漂い、車内にいるだけで心が躍ります。オプションのカーボンファイバードライバーゾーンを取り入れることで、最新のテクノロジーと高級感が見事に調和。さらにパッセンジャーディスプレイが装備されており、すべての乗員に特別な体験を提供します。また、フロントサスペンションリフターが搭載されており、段差や急な坂道でも安心して通過することができます。この 812GTS は、卓越したデザインと先進の機能が融合し、毎日のドライブに特別なひとときをもたらしてくれます。